どうもこんにちは。福山茂です。今回の YouTube のテーマは質問の仕方です。今回の内容について、1、コミュニケーションを動かす質問、2、クローズドクエスチョンとオープンクエスチョン、3、チャンキング、4、他者との違いをすり合わせる。これらについて説明していきます。1、コミュニケーションを動かす質問。コミュニケーションは大きく話すか聞くかです。以前に配信したバーバルとノンバーバルで話すことについて、傾聴の効果で聞くことについて説明しました。ただし、一方的に話すだけ、一方的に聞くだけでは思っているようにコミュニケーションが進まないことは多いです。質問をすることによって自分が知りたいことを聞けたり、相手に考えてほしい内容を伝えれます。これから具体的にどういった技法があるか説明します。2、クローズドクエスチョンとオープンクエスチョン。まずはクローズドクエスチョンです。Yes or No という紋切り型の質問です。次にオープンクエスチョンです。〇〇についてどのような方法が考えられますかと相手の話がオープンになる質問です。部下の育成を行う場合などはオープンクエスチョンの方がいいです。可能な限り自ら考えて答える要素の多いオープンクエスチョンは部下の自主性の育成につながります。3. チャンキング。チャンキングは話の塊をほぐしたり具体化するチャンクダウンと話の内容をまとめたり抽象化するチャンクアップという手法の総称です。チャンクダウン、具体性のある話を導くために状況説明に必要な要素である 5W1H に How many, How much を加えた 5W3H を適時質問の中に入れて行います。チャンクアップ、説明が細部にこだわりすぎて全体像が把握できないときには話の内容をまとめさせたり、意見の目的、目標を確認したりする質問を行います。4. 他者との違いをすり合わせる。自分と他人は違います。育った環境、物事を見る視点、価値観は違うからです。質問をすることで自分が聞きたいことを表出し、お互いが理解し合いたい部分を促すことができます。円滑な人間関係には良好な質問が必要だと考えられます。今回は質問の仕方について説明しました。頭で理解したとしても一朝一夕でできることではありません。日々質問をしてみて失敗から学ぶことは大切でしょう。今回の内容が皆さんにとって良い機会になれば幸いです。以上です。ご視聴ありがとうございました。今後も一緒に人生資源について勉強しませんか？もしよかったらチャンネル登録のボタンをクリックしてください。それではまたよろしくお願いします。